赤沢森林鉄道とは、赤沢自然休養林の大部には、1170メートル往復約 2.3km の区間にわたって森林鉄道が敷設されているが、これは基礎森林鉄道が廃止後に多くの復活の期待に応え、長野営林局、上松営林署などにより当時の面影を残すべく保存されたものである。現在ではこの休養林最大のアトラクションになっている。トロッコ列車を牽引しているのは北陸重機工業製のトロッコ列車用の5トンディーゼル機関車である。かつての森林鉄道で活躍したボールドウィン製蒸気機関車は森林鉄道博物館に展示保存されている。
ありがとうございました。